アバランチの方とのご縁、この子が繋いでくれたのかもしれませんね。母さんはこの子のこと知っていたんでしょうか。生まれてきたらばあちゃんに会いに行ってみるか。私たちも反神羅を掲げてはいますが、思うように活動できていない状況で、この子のためにもアバランチの皆さんとは力を合わせていけたらと思ってます。アバランチの方とのご縁、この子がつないでくれたのかもしれませんね。反神羅青年団の同志を、ミッドガルデの皆さんのご活躍、ニュースで見たときは胸がスッとしましたよ。いやー、アバランチの方々に力を貸してもらえるなんて本当に夢みたいです。実はですね、岬にある灯台がいつの間にか何でもやジュノン支店とかなんとか、よくわからない人に乗っ取られてしまいまして。キリエだな。あれ、もしかしてお知り合いでしたか。まあな。なんという偶然。いや、これはもう必然というべきですね。あの灯台はもともと僕たちが物見台として使っていた場所なんです。最近はモンスターも増えてて危ないし、早く立ち退いてもらいたくて。皆さんのお力でどうにか説得してもらえませんかね。ミッドガルやグラスランドで大活躍していたとのことなんですが、どうもうさんくさくて。大体何でもやって何なんですか。聞いたこともないですよね。灯台はこの先の岬にあります。もともとは共和国時代の航海で、ってそれはまあいっか。とにかく偏僻な場所だし、モンスターも出るし、あんなところでお客を募っても誰も来ないですよ、絶対。ありがとうございます。皆さんの手腕拝見させていただきます。誰か一緒に。落とし子、トラブルの匂いがするんだ。ならば私が適任だろうな。あ、そうだ、もしお時間があれば丘の方にも寄ってみてください。運が良ければコンドルの姿が見れるかもしれませんよ。興味があればぜひ。アバランチの方たちとこうしてお会いできるなんて夢にも思わなかったな。新人の活動はビラ配りとかポスター貼りとか。
私、アバランチの知り合いがいるんだ。これは流しのカードパンだ。どれ俺の先を聞いていってくれ。なんだ、もしかしてスカウトか。歌えるバウターがいるって聞きつけてはるばるこんな場所まで来てくれたのか。まあ条件次第だが、どうしてもっていうならデビューしてやってもいいぜ。いや、ゴー、なんだよ、スカウトじゃないのかよ。紛らわしいな。俺は流しのニール。いつか大物になるギタリストバウターさ。俺とバウトしておくと後々自慢できるぜ。